あ、すいません。あ、はい。リオ五輪についてどう思いますか？リオ五輪、今オリンピックで日本人たちが外国人選手たちに立ち向かってる姿、これはちょっとって胸を押してくれて、自分も頑張ろうっていう気にやっぱさせてくれますよね。いや、すごいなってオリンピックの力を思います。リオ五輪やりたいとは思います。リオ五輪はやっぱ出るんなら出たいですよね。まあそれは夢の話ですけど、リオ五輪は出たいです。あれ、ここリオ五輪です。本当だ、リオ五輪観客がいっぱいいますよ。本当だ。どうするんですか、どうするんですか。出てくるわ。誰が誰もう、ライト投げるな。